よーいゴー。2分5。ライトライトライト2分10。
目標。腰を落として滑ること。今日の目標。フックしてあんまり重心が前にいかないようにする。今日の目標。腰下げて楽にタイム上げて滑る。今日の目標。腰を下げて力を入れないです。今日の目標。今日は足首の曲げをしっかりと意識します。今日の目標。バタバタ滑らない。今日の目標。丁寧に滑る。よし。
Watch me do my two-step.